これも嫁の仕事だから。そう言って義母は私の家に大姑を連れてきた。大姑を物のように扱う義両親。私はそれが許せなかった。私にも大姑に対する態度もありえない義両親。そんな自分勝手な義両親の幸せが続くわけはなかったのだ。私の名前は夏美、32歳の会社員。夫の達也とは3年前に結婚し、夫婦2人で生活している。今は夫婦仲良く穏やかに暮らしているが、夫と結婚に至るまではいろいろと大変だった。そして結婚してからも私たちの夫婦生活が落ち着いたのはほんの1年ほど前のことだ。その理由は夫の父と母である義両親にある。穏やかな夫の両親とは思えないほど彼らの性格は強烈だった。うちは両親がちょっとあれだから、俺と結婚しても苦労するだけだよ。夫と交際を始めた時、彼はどこか諦めたように何度も口にしていた。それでも何とか結婚まで至ったが、結婚後に義両親と関わるようになって、私は夫の言葉をようやく理解することに。夫の実家は土地をたくさん持っており、家は立派な日本家屋。結婚の挨拶で義実家を訪れた時は、あまりの立派さにとても驚いたが、それ以上に義両親の態度に驚かされた。私のことを上から下まで舐め回すように見たかと思うと、息子が結婚したいって言うからどんなお嬢さんかと思ったら、あんまり大したことないわね。挨拶もなく第一声に義母の吐いた言葉がこれだ。義父はそんな義母をたしなめることもなく、隣でうなずいているだけ。この時の夫の怒ったような悲しいような何とも言えない表情が印象に残っている。その後も私の実家のことや仕事のことなど根掘り葉掘り聞いてはいちいち見下して馬鹿にしてくる義両親。二人に対して一言で言うと傲慢な人たちという感想を私は抱いた。夫がちょっとあれと言っていたのはこういうところなのだろう。義両親と話して10分もしないうちに夫が今までこの両親に苦労させられてきたことを悟った。そんな義両親との挨拶が終わった後、夫は私に平謝り。夫から話は聞いていたし、ある程度覚悟はしていたから平気だったが、これからあの義両親と付き合いがあるのかと思うと、少しだけ不安になった。なるべく夏美には関わらせないようにするから、だから今のうちだけ我慢してほしい。私の不安な気持ちを察したのだろう。夫は私にそう約束すると、宣言通りその後、籍を入れて結婚式を挙げるまで、徹底的に義両親を私に近づけないようにしてくれた。そんな夫は頼もしく、これなら夫婦生活も順調にやっていけるだろうと安心し、新居にて夫と二人の生活を始めることに。だが、それから私たちの夫婦生活は、義両親によって引っかき回されることになった。私と夫の職場に通いやすい場所ということで選んだ新居は、義実家から車で30分ほどの場所にある。まあまあの近距離だ。これがいけなかったのだろう。義両親はたびたび私たち夫婦を義実家へ呼び出すようになった。休みの日、二人で過ごしていると、頻繁に義母から電話がかかってくる。そして、義実家のことで手伝ってほしいことがある。親戚が来たから顔を見せろ。家族みんなで食事に行こうなど、断りにくい理由をつけて呼びつけるのだ。その度に夫は、あれこれと理由をつけて義両親の誘いを断る。私に義両親を近づけないという約束を夫はしっかり守ってくれているのだ。だが、毎回断ってばかりいるわけにもいかず、呼び出しの数回に1回は、夫が一人で義実家に顔を出す。そして、疲れ果てた顔で夫が帰ってくるというのが、私たちの休日のお決まりのパターンになっていた。夫婦二人の時間に毎回水を刺され、私も夫もうんざりしていたが、完全に付き合いを絶とうとすれば、もっともっと面倒なことになるからと、夫は我慢して義実家へ。だが、そんな最低限な付き合いでは、義両親は満足してくれなかったらしい。さらに、私が一切義実家に顔を出さないことに腹を立てたのか、私に直接連絡をしてくるようになった。嫁のくせに夫の実家に顔も出さないなんてどういうつもり？嫁としての心がけがなってない。ある日曜日の朝、見知らぬ番号からの着信を取ると、
いきなり金切り声で怒鳴りつけられた私。夫が一人で義実家に帰った際に、夫のスマホをこっそり見て、私の番号を手に入れたようだった。本来なら、嫁の方から伺いを立てて、義実家に来るべきだ。自分から義実家のお手伝いをさせてください。そう申し出るべきだ。電話の向こうの義母は、こちらに返事をする暇も与えず、わめき続けている。その声は、スピーカーにしなくても、私の隣にいた夫にまで聞こえるほどだった。漏れ聞こえる声で、義母からのお叱りの電話だと気づいた夫の顔が、みるみる赤くなっていく。夫が怒っているのがすぐに分かった。我が家の嫁としてちゃんとしつけ直してあげるから。今すぐうちに来なさい。いいわね。ひとしきり喋り終えた義母が、そう締めのセリフを口にした瞬間、夫は私の手からスマホを奪い取った。そして、義母を怒鳴りつける。夏美は俺の妻であって、そっちの嫁になったわけじゃない。二度とこんな連絡よこしてくんなよ。妻をそっちに関わらせる気は一切ない。義母にそう反論した夫。電話の向こうでは義母が発狂したような声を上げていた。達也、あんたどういうつもり？そんなひどいこと嫁に言わされてるの？ダメよ、そんな嫁の言いなりになんてなったら、しっかりしなさい。義母は夫から嫌われているなんて思ってもいないのか、見当違いのことをキーキーとわめいている。夫は、これはダメだという表情を浮かべ、黙って電話を切った。それから何度も電話がかかってきたが、夫の指示で義母の番号は着信拒否。これで義母から私へ直接の連絡はなくなるだろうと思われた。しかし、それから数日後のこと。私が仕事から自宅へ帰宅している時に、またもや見知らぬ番号からの着信が入った。嫌な予感がしつつ電話に出ると、その相手はやはり義母。今度は岐阜のスマホでも使ったのだろう。そして、前回の電話と同じような内容を、またしてもキンキンうるさい声でわめき始めた。すみませんが、私あなた方と関わる気はありません。夫にも関わらなくていいと言われていますから。夫がいない状況だったため、今回は自分の口ではっきりと義母に返事をする。すると、予想通り義母はヒートアップ。クソ嫁だのバカ女だの、数々の暴言を浴びせられた。私は、それを黙って聞いた後、無言で電話を切り、そのまま着信拒否。帰宅後、夫に電話のことを報告した。またか。本当にごめん。あの人昔っからこうなんだよ。夫は私に謝罪をすると、ため息をつきながら今までのことを話してくれた。義母は昔から何でも自分の思い通りにしたい人で、周りの人間は自分のために動いて当たり前という考えの人らしい。義父も似たようなもので、夫が小さい頃から家族で出かけた時に、食事に入った店でクレームをつけるのは当たり前。また、夫の友人関係や異性関係にも口を挟み、何かあればすぐ友人の家や学校に怒鳴り込まれていたそう。夫は昔から義両親のせいで恥をかいたり悲しい思いをしたり、辛い毎日だったと語った。さらに、夫に交際相手ができたと知ると、義両親は夫にふさわしくないだの、なんだかんだ理由をつけて破局に持っていくそうだ。そんな両親に嫌気がさしてさ、20代の半ば頃関係を断とうとしたんだ。でもそしたら、周りを巻き込んで大騒ぎしてさ、あの人たち、いろんなところに迷惑かけて大変だったんだよ。夫は義両親に告げずに家を出て一人暮らしをし、義両親と連絡も取らずに逃げようとしたらしいが、失敗したという。片っ端から夫の友人、知り合い、警察なんかにも相談し、夫はその対応に追われて大変だったそう。周りに迷惑をかけるくらいならと、結局関係を立てずにいるらしい。でも、俺も結婚したし、このままじゃいけないよな。実際こうやって夏美が理不尽に責められることになってるし、俺ちゃんと両親と今後のことについて話し合ってくるよ。将来私たちの間には子供も生まれるだろう。先のことを考えたら義両親の存在はきっと私たちにとってマイナスになる。その翌日、夫は覚悟を決めたようで、義両親と話し合うために義実家へと一人向かっていった。大変だったけど、今後向こうからの連絡は一切受け付けないってことで話はまとまったから。話し合いを終え、ぐったりとした様子で帰宅した夫からそう報告を受ける。基本的に義実家と関わるのは夫だけ。ただし、それは冠婚葬祭などの必要な場合のみ。
それ以外で日常的に関わることはしない。そう話がまとまったそうだ。相当大変だったのだろう。夫はたった数時間でやつれたように見える。夏美のことには一切干渉しないって約束させたから、冠婚葬祭とかの行事にも夏美は一切参加しなくていい。夫は力強くそう告げると、食事をとり早めに床に着いた。私も頑張ってくれた夫をねぎらい、一緒に布団に入る。翌日は二人とも休みだ。久しぶりにゆっくり出かけよう。そんな話をしながら眠りについた私たち。そして翌朝、まだ私も夫も目覚める前、午前6時頃、私たちはインターホンの音で目を覚ました。インターホンに合わせて、玄関のドアをどんどん叩く音。鳴り続けるインターホンの呼び出し音に、何が起きたのかわからず、私たちは恐怖で飛び起きた。忍び足でインターホンのモニターを確認しに行く夫。あ？嘘だろ？夫のそんな声が聞こえてきた。どうしたのかと夫の元へ行くと、モニターに映っていたのは義両親。昨日関わらないと話し合ったはずなのに、早くもその約束を反故にしたのだ。夫は絶望したような表情で、その場に固まっている。私はそんな夫が見ていられず、怒りに任せて玄関のドアを開けた。そこには、義両親と、インターホンには映っていなかったが、夫の祖母である大姑の姿。こんな朝早くからどういうつもりですか？昨日関わらないと夫と話し合われたのでは？近所迷惑にならないよう、抑えた声で義両親を問いただす私。そんな配慮も全くないのだろう。義母は大きな声を上げる。生意気な嫁のせいで息子まで生意気言い出したからね。あんたにはちゃんと自分たちの立場をわきまえてもらわないと。義母はそう言いながら、車椅子に座る大姑をぐいっと我が家の玄関へ押し込んできた。強引に押し込まれたため、思わず後ろに倒れそうになる私に、義母は勝ち誇ったような表情でさらに続けた。嫁の役目を放棄しよったってそうはいかないわよ。あんたが今日からこのボケババアの面倒を見なさい。これも立派な嫁の仕事だからね。そしたら今までの無礼については多少目をつむってあげるわ。言いたい放題、やりたい放題の義両親は、ニヤニヤしながら大姑をその場に残し足早に去っていった。きっと昨日の話し合いで納得がいっていなかったのだろう。懲罰的な意味合いで大姑の面倒を私たち夫婦に押し付けたのだ。夫は顔面蒼白で玄関の私と大姑を見つめている。義両親の行動があまりにショックだったのだろう。私は義両親の行動が許せなかった。夫を苦しめ続け、さらには認知症の大姑をこんな嫌がらせの道具に使うなんて、まともな人間のすることではない。夫と私は相談し、このまま大姑の面倒を我が家で見ることにした。私はもともと祖母とずっと一緒に暮らしていたこともあり、多少の介護には慣れている。そうして私たち夫婦は大姑と一緒に暮らすことに。義両親は満足したのか、はたまた私たちが大姑の世話に音を上げて泣きついてくると思っているのか、それ以降接触してくることはなくなった。大姑は認知症だと聞いていたが、まだ症状はそんなに出ていないようで、しっかりしているように見えた。うちに来てからよく笑い、よく冗談を言う。大姑との生活は思ったより楽しく、義両親の接触もなくなったことで、むしろ私にとっては良かったのだ。そんな生活も1ヶ月ほどだったある日、夫と大姑と3人で食卓を囲んでいると、夫のスマホに義母からの着信が入った。漏れ聞こえる会話を聞いていると、何やら遺産の話をしているよう。あのクソ嫁と離婚しないなら、お前に一切遺産は継がせないから。うちの家にどれだけ価値があるか、お前も分かってるでしょ？大姑が我が家に来てから、私たちが一切義両親に連絡もせず、黙って暮らしていたのが気に入らなかったのだろう。義両親は次の手を打ってきた。今度は私と夫を離婚させようとしている。あまりに無茶苦茶で理不尽なこの振る舞いには、もう呆れるしかなかった。夫は、そんなことできるわけがない。そう言って電話を叩き切る。重いため息をつきながら食事を再開しようとしたとき、私たち夫婦の向かいにニコニコとして座っていた大姑が急に厳しい目つきになり、ぽつりとつぶやいた。あの夫婦は消すか。そう言った後、またすぐにニコリとする大姑。
私も夫もその言葉の意味がわからず、ポカンとしてしまう。そんな私たちに王姑は、はっきりとした口調で話し始めた。達也、今まで大変だっただろう。夏美さんにも迷惑かけたね。私があの世に行く前の最後の仕事だと思って、あいつらはちゃんと片付けていくよ。達也、自分の両親がこれから苦しむことになるけど、構わないね。優しい口調だが、真剣に話す王姑。夫はその問いに、ゆっくり首を縦に振った。すると、王姑は、そうかと目を細め、あとは任せなさい。そう言って、優しい眼差しを私たちに向けた。こんな話をしてから、一月ほど経った頃、王姑は私たちにある物件のデータを渡してきた。それはとある高級マンションの一室で、ここに引っ越さないかという。ここにいたらまた、あいつらが来るかもしれないからね。これはばあちゃんからあんたたち夫婦への結婚祝いみたいなものだよ。私たちは王姑に言われるまま引っ越すことに。それから数日後、夫の元へ義母から連絡が入った。あんたたちどこに引っ越したの？今すぐ教えなさい！いつもと違って余裕のない慌てたような、切羽詰まったような声の義母。夫が居場所は教えられないと答えると、泣いているような声を上げる。いいから教えてちょうだい！じゃないと私たち行くところもないし、これから生活ができないのよ！なんと義両親は住む家を失ったという。あの立派なお屋敷から追い出されてしまったそうだ。ババアが勝手に売り飛ばしたのよ！うちに怖い奴らが急に来て出て行けって。それにお父さん仕事もクビになっちゃったの。私たちこのままじゃ生きていけないわ。実は義実家の名義はまだ王姑になっていたらしく、王姑はある人物に義実家を任せることにしたという。さらに義父はもともと亡き王姑の口利きで就職していた。王姑はそちらにも手を回し、義父の仕事も奪ったという。半ば強制的に家を、収入を失った義両親は行くあてもなく、私たちを探してさまよっているそうだ。お願い助けてちょうだい！私たちこれからどうなっちゃうか！将来的に王姑からかなりの遺産が入ることを目論んでいた義両親は、貯金もろくにしておらず、まさに無一文といった状況らしい。王姑は無慈悲にも、そんな二人のライフラインをすべて奪ったのだ。今まで大事な息子の人生を壊し続けてきたんだ。あんたたちがのうのうと老後を送れるなんて思わないことね。夫からスマホを奪った王姑がそう告げ、黙って電話を切る。義両親と夫たちとの一切の接触を絶った。義両親たちはお金を引っ張れるところもなく、その後、スマホの料金も支払えなくなったのだろう。電話がかかってくることはなくなった。たまに公衆電話から着信があるが、私も夫も出ていない。これからは義両親に邪魔されることのない私たち夫婦二人の生活だ。夫とは最初から義両親はいなかったと思って生きていこうと話している。その後、義両親の姿を私たちは目にしていない。だが、風の噂で公園で寝泊まりをしているのを見かけたとか、炊き出しに並んでいたなんて話を耳にする。もともとの気質もあって、人に嫌な思いをさせたり、迷惑をかけてきた義両親を助ける人物はいなかったのだろう。息子に見捨てられるくらいだ。まさに自業自得だと思う。義実家は王姑によって寄付されたことを知った。何でも義実家の建物は歴史的に価値のある建物だったらしく、管理を人に任せることにしたそうだ。そして残った財産も大半を寄付し、残ったお金で王姑は施設に入ると言い出した。お前たちにはこのマンションをあげたからね。渡せる財産は減っちゃったかもしれないけど、許してちょうだいね。これは、義両親に少しでも遺産を残したくないという王姑の決断だ。私たちに反対する権利もない。むしろ、あの義両親から解放されて、私たちは心から喜んでいるのだ。私たちは、そんな王姑を引き止め、できる限り我が家で面倒を見ることに。王姑は最後まで遠慮していたが、私も夫もどうしても王姑と最後まで過ごしたいと思ったのだ。それからも私たち三人で楽しく暮らしている。夫の不幸だった人生は終わり、自由な自分の人生だ。そして
数日前私が妊娠していることが発覚。大姑にはまだまだ長生きしてもらって、私たちの子供の顔を見てもらわないといけない。私たちにはこれから明るい未来が待っているのだ。